心に残った本3選。やっぱ表現があの人すごい上手だし、文字にするのも超上手だなっていう。全然面識あるってことですね。好きな人です今でも。はい、レスリングにオリジナリティが出たと思うし、影響はすごい受けたと思います。はい、絶対嘘だみたいなもうことしか書いてないんだけど、1日だけ木村正彦の日やろうやみたいな、後にも先にもないぐらいの筋肉痛が来ちゃって。Welcome to リンヤマンチャンネル。はい、今日は再生回数回んないシリーズ。自分の心に残った本3選。これ聞きたい人いるよ多分。聞きたい人はすごいですこれ聞きたい人はすごいです、はい、影響を与えた本ってことでしょ。影響、そうね、心に残ってるものを3つ、はい、紹介しようかなと。1つ目、須藤元気作、キャッチャー・イン・ザ・オクタゴンです。須藤元気さんの。そうです、はい、須藤元気さんの半分自伝みたいな小説。でも小説なんです。はい、中学の朝読で読んでたんですけど、めっちゃ面白かったのを覚えてますね。あの人高校大学ってレスリングやって、で MMA に転向するんですけど、政治家になりたくて、高校の時の今では考えられないしごきで、それに対して陰でやり返してることとかも、赤裸々に書いてあったり、すげえ面白いんですよ。サクサク読めるし、格闘技編に移ってもやっぱ入場のところから鮮明にこの気持ちみたいなのを綴ってるし、もうだから読んでたらもう試合開始の時とか結構バクバクして呼吸浅くなるぐらいになったのを結構覚えてます。はい、減量中にプール入って試合前調整期間にここの桶を全部ゲータレードにして飲み干してとかなんかやっぱ表現があの人すごい上手だし、文字にするのも超上手だなっていうのは今思うとすごい感じますね。心に残ってる小説ですよ、あれは。はい、小説なのかな。でも半分はやっぱ自伝、やっぱ事実に基づいてるような。いい感じのあの人のギャグセンスみたいなものもすげえいっぱい散りばめられてたり、もう出版してるかは分かんない。もう超怪しいっす。もう一回読みたいなって思うぐらいね。ちなみに余談なんですけど、須藤元気選手はファイターとしてどういうふうに見てるんですか。ちっちゃい時はまっすぐに思いをぶつける選手が好きだった。ドンフライとか、そういう意味で言うとなんかこのトリッキーじゃないですか。本人はそれをやったら勝てないから俺はああいう風に踊ったりしてたんだみたいな、その時の僕はその戦い方は僕の目指すものではなかったので、なんだこれみたいな、ちっちゃい時はすごい思ってたんですけど、今は今でそれでファンを魅了してるし、やっぱずっと人の心に残るファイトをしてるし、本当に素晴らしいファイターだったなってすっごい思います。やっぱキッドさんと決勝やったのもあって、なんだろうあんなスタイルみたいな感じだったんですけどね。今は逆にあれがする方がみんなできないんだよなって思ったりするんで、よく頑張ったって言ってたんですけど、それすごい元気言ってましたっけ。わかりますわかります。ちょっと早かったんですよ、止めるのがね、見に行ってたんで。その後に僕は大学のスペイン遠征とかで一緒に須藤元気監督と一緒に行ったりして。そうなんですか。じゃあ全然面識あるってことですね。そうです。お酒も一緒に飲んでくれたし、MMA 行きたいんでしょみたいな。スペイングランプリっていう試合だったんですけど、試合前とかに控室で僕が三角かけたりとかして遊んですっげえいい人だみたいな、拓殖大学行きたかったとかちょっと思っちゃうぐらい好きな人です今でも。2つ目が桜庭和志選手の独走力っていう本。これも中3か高1どっちか忘れたけど、朝読で読んでた本ですね。それは桜庭さんの理論みたいなのが結構
詰まってる。なんかそれぞれ少年時代高校時代みたいな感じで経験をもとにどう考えて乗り越えていったかみたいなのこととかが綴られてて、後にも先にもいない存在なんで、実力至上主義だったんで、ちっちゃい時の自分はトップオブザトップ負けなしの選手みたいなものがやっぱ大好きだったし、ノゲーラから入って、ノゲーラだけはヒョードルに負けてももうノゲーラだったんですけど、グレイシーをボッコボコなぎ倒して日本がバーってなってった時は、僕はそこはなぜか追ってなかったんで、ちっちゃすぎたのもあると思うんですけど、どっちかというとシュートの方ばっか見てたんで、桜庭選手に対して感情移入するみたいなことってあんまりなかったんだけど、どういう発想からそういう火の車とかモンゴリアンチョップとか恥ずかし固めとか、もう技のおもちゃ箱って言われるぐらい、いろんな引き出しがある選手、クリエイティブさってどっから来てんだろうっていうのはずっと引っかかってて、まさにそれがタイトルになってるわけじゃないですか。なるほど。だからバーッと思って買って、こんな考え方なんだ、こんな考え方なんだっつって、そっから僕もレスリングにオリジナリティが出たと思うし。じゃあその辺も書かれてるんですか？なんかね、書いてあったと思いますね。だし、ちっちゃい時からコーチっていう存在がいて、教えてもらって強くなるっていうイメージだったんで、こうやって自分で考え自分で作るのは素敵だなって思ったのはすごい覚えてますね。そこから自分で作ることの大事さみたいなのは意識して、レスリングもやるようになりました。確かに影響を与えてるね。影響はすごい受けたと思います。だし、その本を読んでからやっぱ桜庭選手に対する思いとか見方っていうのはかなり変わりましたね。そうなんですね。結構おすすめ。で、3つ目は高3の時かな、朝読で読んでた、木村正彦はなぜ力道山を殺さなかったのか。3冊全部格闘家ですね。いやでもいいやーらしくていい。まあいろいろありますけど、そういう系ばっかなんですよ、自分が読んだの。ゾーンの入り方とか呼吸の本とか、すっげえ練習やってると思ったんですよ、僕は。自分が？マジで。でも中学の時は本当に気違いみたいにやってたし、ついていけないっていうぐらい練習してたし、高校も本当にめちゃめちゃ練習した、けど、その本を読んでまたじゃねえかよってすごい感じたし、最初は絶対嘘だみたいなことしか書いてないんだけど、でもだんだん読んでいくうちに強化合宿で集まって、その全日本の強い選手とかが集まって、その練習じゃ半分にも満たないわけですよ、全体の練習は。普段の木村正彦、だからもう朝から夜中までずっと一人でウエイトトレーニングだったり、その当て身もありだったから、もう血だらけになってもいい、ずっと打ち続けるみたいなことをやって、みんなが来て練習始まってやるんですよ。こう柔道なんですけど、誰も膝すらつかせらんないんですよ。足の裏しかつかないんですよ、木村正彦。ただ1回だけそのすっごい強い選手に膝をつかされたことがあったんですよ。それが悔しくて、その日の夜寝ずにそいつを殺しに行こうかどうかずっと悩んだ、朝まで。本当の意味で殺しに行こうかってことです、命を絶ちに、それぐらいの覚悟でやってんだみたいな、これはちょっと、参りましたみたいなちょっと気持ち違いましたみたいな、鍛錬中の木村正彦の写真みたいなの貼ってあるんですよ。体つきがもう足の裏からもう巨大樹のもう根っこが生えてるみたいな、胴ももうまん丸で太くて癖がなくて、崩し方が見てもう想像つかないぐらいの。木村正彦って結構何倍もやばかったんだろうなって思うと、やっぱやばいです。今わかんないですけど、エリオ・グレイシーとの試合が YouTube に上がってたりするんで、見てみたら結構ってなりますよ。投げで失神する人が続出して、その投げが禁止になったりとかしてる練習でね。
プロレスっていうものと携わって力道山と試合をするんですけどっていう物語です。あんなん絶対忘れられないですよ。だから1回だけ先輩とその1日だけ木村正彦の日やろうやみたいな、アヒルつってしゃがんで歩くのを何キロとか、スクワット何千回、うさぎ跳び何キロとか、腕立て伏せ何千回とか、腹筋何千回とかやろうって言ってうさぎ跳びをトライしたんですけど、もうそれで終わったんです次の日本当に今まで多分後にも先にもないぐらいの筋肉痛が来ちゃって、めっちゃ厳しいコーチだったんですけど、すいません練習できません、ももが何するにも痛すぎて、もう怪我しちゃって、練習できませんって1週間できなくなっちゃって、なんだこれみたいなどういうことだったんだろうなって思いますけどね。普通にこなしてたってことでしょ、はい、木村さんは。はいって書いてあります。熊本に12月行った時にお墓参り行ってきた、木村正樹、鬼の柔道、すごいな、木村正樹鬼の柔道、ちょっとねリスペクトが強すぎて、ちょっと彼女にごめん全然興味ないだろうけどちょっと1個だけ行きたいお墓ある。面白かったな。あ、本当ですか。全部ファイター、本書く人みたいな人はねみんなファイターですから、経営の人だってね戦ってるし、理学の人だって自分の内側と、格闘して、得た知見だと思うし、苦しみの中から生まれたものこそ良かったりすると思うので、ファイターの本が何読んでもやっぱ心に残っちゃいますね。以上が心に残った本3選になりましたね。こんな動画を見てくれた方はもうねいい機会だと思ってこの3つ読んでほしいですね。1個僕がいつもお世話になってる方からの案件が1個ありまして、若者向けのネオナビサイトっていうのがあって、そこにあるネオナビ文庫っていうのがあるんですよ。でその中にノートで書き綴られてる小説があって、タイトルは「エブリデイ下北沢」っていうタイトルで、ざっくりあらすじを言うと、若者バンドマンと仲間たちが繰り広げる1年間の青春バラエティみたいな内容になってます。紹介してもらって、読んだんですけど、読んでいくうちに、下北沢ですごい遊んでた時期もあったんで、こんな感じだったのかっていうね、2000年代初頭の物語なんで変わんねえなって思うところがあったりとか、結構ねスラスラ、読めちゃいました。無料で見れるんですよね。無料でノートで、ノートなんで、無料版ノートで見れるんで、1個のページも全然長くないし、そんなに長い物語じゃないので結構サクッて読めてすごい面白かったので、皆さんももしよければエブリデイ下北沢をネオナビ文庫で見てください。でそのリンクが概要欄に貼ってありますのでぜひ読んでみてください。以上で好きな本3選になりました。皆さんご視聴ありがとうございました。最後まで見てくださってありがとうございました。チャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。目開けちゃダメだよ。うまい。うまい。これ、うまい。けど、最初がブルーマン。これが最初。こっちがブルーマン。いくよ。せーの。イエーイ。